皆さんこんにちは。さて、我が家にこの改良後のカローラクロスが納車されてから1年5ヶ月ほどの期間が経過しました。今回はですね、このカローラクロス納車されてから2回目の冬を経験した。また今年の冬ものすごく寒かったということもありますので、この冬の間にいろいろ使って感じたこと、こういうところも中心にお話の方をできればなというふうに思っております。燃費っていうところなんですけれども、私個人としてはこの車非常に燃費高いなというふうに思いながら、日々ドライブの方はしているわけなんですけれども、開業前と後を比べた時にどうなのかなっていうところは最近気にしながら乗っています。実燃費測る方法、満タン給油した時の実燃費測る方法とか、あとこのメーターの表示とかね、こういうところで測っていくことになると思うんですけれども、開業前のカロラクロスがもう手元にないので、全く同じ条件下で乗ってこれてたわけじゃないんですけれど、体感的に若干ここのですね、燃費計で出てくる平均燃費が少し低いかなっていうような印象がある、リッター1キロぐらいちょっと低めかなっていうふうに感じながら乗っています。これでも十分高いレベルの数値にはなるんですけれども、これはもしかしたらこのシステムであってこのインフォテインメント系が新しくなって、またやはり新しい配備システムという中で、乗り方、前のカロラクロスであればそんなに踏み込んでギュンギュン走らせることはなかったんですけども、この新しい配備システムが入っているこの車に関して言うと、アクセル踏んだ時にトルクも強く出てくるので、結構ちょっと踏んで楽しんでみたりとかいろいろしたりもするので、そういった走り方の違いとかも少し影響して、このような燃費の違いが出ているのかもしれないなとは思っています。ただこの数字であったとしても、ライバルの例えばベゼルであったりとか RV とかああいった車よりも平均燃費が高いものが叩き出されているので、高い燃費性能は依然としてこの車あるなというところは感じながら乗ってこれたかなと思っています。寒冷地仕様を選ぶと、ステアリングヒーターですね、これを選択することができるようになります。本当発売したてのモデル、開業前のこのカロラクロスではこれをつけなかったので、前はですねステアリングヒーターつけていなかったわけなんですけれども、開業前にそのカロラクロスで冬を過ごした経験から、やっぱりあった方がいいかなということで寒冷地仕様を選択してステアリングヒーターをつけたわけです。そうすると他の車にもステアリングヒーターついているので、例えばベゼルであったりとか ZRV とかまたアウディ車についているステアリングヒーターと比較して、この車のステアリングヒーターどうなのかというところなんですが、つけた時のこの温まり方っていうのは非常にスッと温まってくるんですけど、結構ね他の車たちと比べて熱くなりやすいというか、最高温度が高いっていう印象があるんですよね。ですので走り始めてステアリングヒーターをオンにして走っていて、暑いなって思って途中で切っちゃうっていうことが多いんですが、例えばベゼルとか、もしくは ZRV、アウディの場合はずっとつけっぱなしにして、結構走っていられるというところで、この温度高めだなと、これシエンタもね温度高めだったなというふうに思うので、これもしかしたらトヨタさんのこのステアリングヒーターの考え方っていうんですかね、ちょっと熱くしようという何か理念があるのかもしれないんですけども、結構温まりやすいなというところがあります。であともう一つ、ここのハンドルの上のここのところですね、下のところ、ここはねステアリングヒーター温まらないんですよね。ここが温まるというところで、上の方とかは冷たいままになります。ですので冬場とか走っている中でハンドル操作するときにここに触れた時とかは冷たっていう風になりますので、ちょっとこの辺りまでねできれば温まってもらえると、よりね快適性高かったのかなっていうのは乗っていて感じるところであります。ベゼルとか ZRV とかはここまではちゃんと温まるんですよね。この点は今後の改良とかで改善されることをちょっと期待したいかなというふうに思うところであります。シートヒーターなんですけれども、今ちょうどローでこれつけてますけれども、これに関してもですね、ハイとかにすると結構熱くなるんですよね。他の車のシートヒーターってここまで熱くならなくって、適度にあったかいなっていう感じになるぐらいなんですけど、こっちはつけていると熱ってなるぐらいに温度が高くなりやすいかなというふうに思います。冬場とか本当に寒い時期だと、個人的にね、このシートヒーターに関してはバチッと温まってくれた方がいいかなっていうふうに思うんですよね。このぐらいもうがっつり温めるっていうのは個人的にいいと思います。その意味でやはり寒い地域に少し温度の上げ方っていうのをこの車はちょっと設定しているのかなっていうふうには思いました。
今年の冬思ったよりも雨が多かったかなとも思いまして、もしくはその雪の降る地域ですとやっぱり靴がこう雪がついた状態で乗ったりするとちょっと濡れた形でね最初運転するってこともあると思います。でその時にやっぱりちょっと気になるかなと思ったのがカローラクロスのアクセルペダルとブレーキペダルなんですけれども、オプションなどでスポーツペダルちょっとアルミのペダルですね。でそこにゴムがついてて滑りにくくなっているようなペダル、あれがやっぱりつけられるといいなというふうに思いました。カローラクロスは標準でも例えば上のグレードだとスポーツペダルになってますよってこともなくてですね、ディーラーオプションでその後で取り付けることもちょっとできないという形になってまして、純正である限りはゴムのペダルになっております。でそうするとやっぱりその水が靴についた状態だとどうしてもやっぱりそのつるっとね滑ってしまう瞬間もあると思います。常に危ないっていうわけではないんですけども、やっぱりちょっと気になる点もあったりするかなと思うので、やっぱりそういうのが気になる人はつけられるような感じでオプションだけでも用意されているといいかなというふうに思いました。で今度はカローラクロス改良があるという話で、改良内容もまだ完全に分かってるわけではないんですけども、噂の一つとしましてはカローラクロスに GR スポーツのグレードが設定されるのではないかという話もあるかと思います。でこの GR スポーツですね、例えば、ヤリスクロスとかアクアとかですとすでに設定されているわけなんですけども、このヤリスクロスを例えばちょっと見てみますと、ヤリスクロスの GR スポーツのグレードはスポーツペダルが標準でついております。やっぱりスポーティーなグレードということで、やっぱりペダルもねスポーツペダルになった状態で標準で納車されるわけですよね。でそうすると例えばヤリスクロスでちょっとそのスポーツペダルにこだわりたいってことであれば、例えば GR スポーツを選ぶってこともできるのかなと思います。で多分ディーラーオプションは相変わらずなかったかもしれないんですけども、そんな感じでカローラクロスもどうしてもつけたい人とかであれば、グレードによってはねついてるとかそういうことがあるとやっぱりいいかなと、ちょっと雨の日とかそういう時には感じたことがあったかなというふうに思います。衝突回避するための機能ですね、センサー類だったりとか衝突回避ブレーキ機能、ここのあたり、非常にね繊細に、そして過敏に動くというところで、結構その動画の方でもちょっとこの辺りがね煩わしく感じる方もいらっしゃるかもしれないなっていう話をしていたんですけれども、この1年5ヶ月乗っていく中でブレーキというものに助けられた場面っていうのがあります。私乗ってて思っているのが、この側方、左のこの側面、右側面の死角になりやすいところに関してより敏感に効くんですよね。ですので駐車場出る時であったりとか入る時とかも、運転している身としてはもう全然ね隙間空いてるように見えても、ある程度速度出ていればこうブレーキっていう風にビーって止めてくれるわけですよ、車の方が。でそういう場面で結構煩わしく感じたりすると思うんですが、実際に私この前あったのが、もう狭い路地に迷い込んでしまって、で前がどん詰まってしまったと。でもうこれ前へ進めない状態だから、もうしょうがないでその S 字クランクで向けてきたところをバックで戻んなきゃいけないっていう、そういう道にちょっと出くわしてしまったんですよね。バックでこう戻る時とかって、普段走っていない道とかだとどこにどういう障害物があってどこを気をつければいいかってなかなか分かりづらいっていう場面もあると思います。でそういう中で実際こうぐーっとステアリング切りながらバックしていく中で、こう左側面とか右側面とか本当見えないところに障害物があって、それを検知して止めてくれたんですね。ブレーキって。でなんだ止まったぞって思ってパッと見たら、四角になる高さのポールとしては存在しているんですけれども、背が低いので運転席から見えないポールが実際にあって、そこに衝突仕掛けていたけどちゃんと止めてくれてぶつかんなかったということがもうつい先日あったんですね。これを感じた時に、やっぱりねこの車の先進機能すごいなと。確かに普段乗っていて何気ないところで知ってる道とかもう全てを把握できている場所では確かに煩わしいところはあるのかもしれないんですけれども、やはりこのさまざまなシチュエーションでこの車を走らせる時に衝突の回避する、そういった先進機能っていうのはすごい役立つものだったなというところを感じた。これ結構見直したところかなと。結構その狼少年的に感じてしまうっていうパターンもね出てきちゃうことはあると思うんですけど、この車に関してはやはりある一定の条件下で本当に危ないという時にはちゃんと知らせてくれる、こういった先進機能っていうものがこの車備わっているっていうのは非常に素晴らしいことだなというふうに感じたところであります。納車されて乗っていて大きな関心事となるのは、バッテリーが上がらないかどうかっていうところなのかなと思います。最近トヨタ車結構バッテリーが上がっているっていう、上がりやすいといったようなケースが見受けられます。それももう1週間とか10日とか置きっぱなしではなくって、毎日2、3日に1回は
車乗ってますよという方でもバッテリーがちょっと上がっちゃったりする、そんなことも起きていたりするんですけれども、このカロラクロスに関しては特にこの冬の時期ってとてもバッテリーも上がりやすくなってくる、そういうタイミングでもあるんですが、納車されてから一度もバッテリー上がりを起こしたことはありません。私の乗り方として車が何台かあります。でそういう中で、週末を中心にいつも車に乗ること多いんですけれども、車で通勤されていらっしゃるような方のようにほど毎日とか2、3日に1回というよりは1週間に2回とか、そのぐらいの頻度でこの車には乗ることが多いんですが、そういった乗り方であったとしてもバッテリーが上がるということはなかった。これは真夏もそうでしたし、真冬のタイミングでもそうでした。この車ハイブリッドの仕組みがですね、2023年の10月の開業のところで新しいハイブリッドの仕組みに変わりました。でこれがまさにその各他のトヨタさんの車でもバッテリー上がりを起こしやすい車種っていうのはこの最新のハイブリッドシステムがね結構載ってたりするので、カロラクロス開業されて最新のハイブリッドシステム乗るのでバッテリー上がり増えるんじゃないかなっていうところはちょっとドキドキしていた部分も実はあったんですけれども、幸いなことに私の乗っているこの車に関して言うとそういったバッテリー上がりが起きるっていうことはなかったというところであります。今後また乗っていくとどうなるかわからないんですけども、今時点ではバッテリー上がりが起こるっていうことはなかったよというところであります。この車に関してよくお話ししてるんですけれども、IR カットがされていないというものになります。これは夏場に関しては熱を本当に感じるので暑いなというふうに思うわけなんですけれども、じゃあ冬場はどうなのかと。冬って寒いから、こうやって熱が外から入ってくる方が、暖かくていいんじゃないかなっていうような話も少ししていたんですけれども、冬も結構日差しってちゃんと入ってくるとあったかいんですよね。あったかいので結構室内が思った以上に暑くなるなっていうふうに感じる場面っていうのがあります。このパノラマガラスルーフもそうなんですけれども、この前面のガラスとか左のガラスとかさまざまなガラス全部この車は IR カット入ってないんですよね。ですのでそうなると結構太陽光がぐーっと入ってきて冬場でもね暑いなって思う、そんな場面が結構出てくるっていうのが特徴的だなというふうに感じています。ですのですごい寒い中でドライブをしている中でエアコンを、その暖房じゃなくて普通その冷房にしたくなっちゃうようなタイミングも出てきたりするぐらいに室内が温まりやすいなというふうに思います。IR カットっていうのは、デフォルトの状態でついてると、より快適性上がるんだろうなっていうのを乗っていてやはり感じたところであります。ということで今回はこのカロラクロス1年5ヶ月乗ってくる中で感じたこと、普段はね走りが乗り心地がって話をよくしているんですけれども、少し違った視点で、2回冬を越して感じたことであったりとか、日常使い車をする中で遭遇したシチュエーションであったりとか、その時のこの車の動きとか、いろんなパターンのところで感じたことを少しお話の方をいたしました。今回の動画面白かったな、参考になったなと思っていただきたいでございましたら、よろしければ高評価ボタンだけでも押していただけると嬉しく思います。このカロラクロスに関しては発売された当初っていうのは、そんなに新しい車という感覚がない、旧来の本当に熟成されたシステム仕組みを入っていたもので、これまでのトヨタ車のこの延長線上にある車っていう、感触が強かったんですけれども、2023年に行われた開業で一気に新しい先進的な車に進化したかなと思います。今後この車マイナーチェンジが行われるというお話もあります。ですので、このマイナーチェンジという中で次はねどんな進化をするのかなというところは個人的にねすごく楽しみにしているところでありますので、このカロラクロスの動向は今後もチェックしていきたいなというふうに思っております。うちんちの TV では今後もカロラクロスに関する動画の方を出していくことを予定しておりますので、よろしければこの機会にチャンネル登録をしていただけると嬉しく思います。ここまでのご視聴ありがとうございました。